気持ちを切り替えられるようなそんな場所かなと思いますね。いいっすね、めっちゃ気持ちいいっす。趣味のサウナで至福のひとときを過ごすこの青年。兵庫県川西市出身のプロボクサー加納陸選手26歳。彼は今週末8年ぶりの世界戦に挑みます。やっと戻ってこれたなというのが率直な感想です。世界王座を奪取しますので、応援よろしくお願いします。舞台は東京両国国技館。タレントとしても活躍する那須川天心選手が出場するなど、加納選手にとってボクシング人生最大のビッグイベント。その発表会見では今まで味わったことのない雰囲気にこんな一幕も。那須川選手が記者に囲まれている一方で居場所を失い困惑する姿が。すごい記者の方の数で緊張しました。こんだけ来るのって初めてです。初めてですね、はい、だからそれだけやっぱり注目度のある興行なんだなと思いますね、はい、ボクシングを始めたのは小学4年生の時。あの井上尚弥選手をはじめ数多くのスター選手を生んだ大会で日本一に輝くなどジュニア時代から注目されていました。そんなダイヤの原石の噂を聞きつけテレビ大阪は11年前から取材。当時はやんちゃ坊主という印象でしたがボクシングに対する熱量はすごかったんです。自分にはボクシングしかないと思ってます。だからボクシングに全てかけて将来絶対世界のベルト取るんで応援よろしくお願いします。その夢を後押しし続けてくれた特別な存在が彼にはいます。感謝の気持ちがありますし、それをしっかり世界のベルトを取って恩返ししたいなと思います。ジムの会長丸本大成さん、現役時代素早いコンビネーションを武器に東洋太平洋王者に輝いた実績を誇ります。会長と二人三脚で歩んできた12年間。ただその始まりは異例でした。日本人が今まで一人もやったことのない、日本でプロデビューするまでにアジアのユースタイトルなんかもちょっと狙わせたいなと、はい、今までに前例がない。日本でのプロデビューを待たず16歳の若さで異国の地フィリピンでプロデビュー。で対戦相手みたいな、いやもうおっさんじゃないですか。勝てる気しか出ません。迎えた試合当日。怖いもの知らずの16歳はプロで7戦を経験した相手に序盤から積極的に仕掛けます。ところが1分を経過したところで予想外の展開が。足をかけられ転倒、ダウンの判定を受けてしまいます。お前根性見せてくれや。会長の言葉に再び気持ちを奮い立たせますが、前線虚しくプロデビューはほろ苦い結果に。口だけパンチを押すね。
それでもこの負けが大きな財産となります。アジアタイトルをはじめ国内プロデビュー戦でも勝利、プロボクサーとして着実にステップアップすると、 WBO 世界民間級オーダー決定戦に両選手リングに入場です。2016年18歳で初めての世界戦に挑戦します。勝てば国内最年少記録更新、ボクシング史に新たな歴史を作る一戦でした。勝者高山克典。しかし世界の壁を越えることはできませんでした。その後はなかなか世界戦のチャンスをつかむことができず、長く苦しい日々を過ごす中、会長の言葉が彼を救います。自分が自信を失いかけている時、それでも会長はいやお前やったらできるよずっと言ってくれてたので、はい、それは本当に自分の力になりました。僕のことを信じてついてきてくれましたし、僕も彼のことを 100% 信頼してここまで来ましたから、リックのその夢を、ね、叶えてあげたい、うん、そのためにサポート したいっていう、そういう気持ちです。再び世界戦ができることを信じ、加納選手はこの8年間ボクシングの練習だけでは培えないフィジカルトレーニングにも取り組み、己を知り己を磨き続けました。基本的なスピードとかパンチ力とか耐久力とかいうのもついてますし、しみじみ感じてますね、強くなったなっていう。進化を遂げた加納選手はその結果5年間無敗を誇りました。また会長は海外まで出向き、世界戦を主催する団体へ直談判するなど、2人は懸命に前を向きました。すると今年4月、本当に突然聞かされて、もうすごい目が覚めたのを覚えてますね、はい、やっぱ高ぶりましたね、はいはい、一番に電話しました、はい、早くリクに伝えてやりたいっていう気持ちでした。8年ぶりに世界戦の知らせが突如舞い込んできたんです。ついに、8年越しの、世界戦のチャンスが、巡ってきました。必ず、世界のベルトを関西に持ち帰ってきますので応援よろしくお願いします。強い信念を持ち続け、再び掴んだ世界の切符、応援してくれる人たちのために、そして二人三脚で歩んできた会長との絆を胸に、戦いのリングへと向かいます。この8年越しの世界戦というのはほんますごく感慨深くて、僕たちが今までやってきたことはやっぱ間違いじゃなかったんで、あとはリングの上で彼の良さをどんだけ引き出してやれるか、そこにかかっていると思う。まあ、会長にはまあ常に感謝しかない。世界のベルトを取って改めて感謝の気持ちを伝えたいと思います。悲願の世界王者はもうそこまで迫っています。